こんにちは。チベットテレビのダストモです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。成人再建間接痴漢サービス就任のメンマ医師は、法は順調に回復していると述べました。情報筋によりますと、中国当局がチベットの人権擁護活動家を拘束したとのことです。チベット亡命議会代表団はデリーでチベットの人権擁護活動を終え、インドの指導者と会談しました。チベット支援インド超党派国会議員フォーラムが新議長と共同議長を任命しました。チベット事務所ケンダラはダライラマ法90歳の誕生祝賀会準備会議を開催しました。北米チベット青年向け C ラーニングのワークショップが終了しました。インドチベット支援団全国評議会はチベットの緊急問題を強調しました。今週月曜日、ダライラマ法長はダライラマ法の膝の手術後の健康状態について最新情報を発表しました。その中でダライラマ法王は順調に回復しており、理学療法に熱心に取り組み、大きな進歩を遂げていることをニューヨークの特殊外科病院の成人再建間接痴漢サービスの主任であるデビッド・メンマ医学博士が伝えました。発表によりますと、再利用の回復に導くため、理学療法は今後6ヶ月から12ヶ月続けられる予定であり、法王は手術後1年間の治療を継続される見込みであるとのことです。チベット人権民主主義センターはチェク道チベット自治州の地元警察によって恣意的に逮捕され、10日間の行政拘禁されたチベット人権擁護活動家ツリンソー氏に対する執拗な迫害を強く非難しました。同センターが発表した報告書によりますと、ツアーガイドを職業とするツリンソー氏がチベット自治区ナチュ市のダチンで巡礼に向かう途中のチベット僧侶2人に対する中国当局の人種差別行為を暴露したとして、中国当局に5年間で4度目となる拘束を受けました。故郷のチェク道に戻ったツリンソ氏は6月29日に社会の安定を危険にさらした容疑で拘束され、その後10日間の行政拘禁された後、7月8日に釈放されました。中国政府の差別的な政策を批判し、チベット内でのチベット人の平等で公平な待遇を主張したツリンソ氏が拘束されたのは、これで4回目となります。今週月曜日からケンポスナムテンベル議長率いるチベット亡命議会常任委員会の代表団が8月5日から9日までチベットを擁護するためにデリを訪問しました。代表団のメンバーは2つのグループに分かれ、中国共産主義政権下でのチベット人の深刻な状況にインドの指導者たちの注意を喚起するための人権擁護活動を続けました。また、インド中央政府の大臣らと会談しました。会議の中で代表団はインドとチベットの地理的、文化的、宗教的つながりに基づく友好的な関係を強調する一方、中国の拡張主義的で攻撃的な政策の増加と中国政府の行動に対する責任追及の必要性に焦点を当てました。代表団は2002年から2010年までの9回にわたるチベットと中国の代表間の会談に続き、中国チベット紛争を平和的に解決し、チベット人と中国人の安定と共存を促進するため、互いに有益な方法である中央チベット政権の中道政策を強調しました。また、インドの高官や政府関係者に対して12項目の訴えを行いました。2日目、代表団は2人の中央政府大臣、5つの異なる政党の9人の国会議員、5人の元国会議員及び立法議会議員、そしてインド自民党の国家報道官と会談しました。今週水曜日、チベット支援インド超党派国会議員フォーラムは、第18インド下院議会ロクサバの臨時議長で、インド自民党のシュリ・バトゥルハリ・マフタブ議員を議長に、同じく自民党のシュリ・タビルガウ議員を共同議長に任命し、ニューデリーにおけるフォーラムの復活に成功しました。
この発表はチベット亡命議会とインドチベット調整事務所が主催した夕食会の中で行われ、チベット議会議長のケンポスナムテンベル氏、国会議員のゲシラランパ・アンドルクセテン氏、ロブン・トゥプテンギャンゼン氏、ザネッサン・トゥンドゥタシ氏、ゲシンガバ・カンリ氏、ゲシ・アントン・リンチンギャンゼン氏、ツリヤンチェン氏が出席しました。また、ニューデリーのチベット事務所代表であるジグメ・ジュネー氏、インドチベット調整事務所の代理コーディネーターであるタシ・ディキ氏、その他のスタッフも出席しました。続いて、チベット支援インド超党派国会議員フォーラムの招集者及び共同招集者であるチベット亡命議会のケンポ・スナムテンベル議長による公式発表が行われ、議長はインド政府とインド国民の揺るぎない支援と寛大なもてなしに対する感謝の意を表しました。キャンベラのチベット事務所はシドニーのリネ・ケンゼルカン週末学校でオーストラリアチベット人コミュニティ協会の会長と書記、オーストラリアに拠点を置く地域チベット協会の会長及び役員、オーストラリアチベット協会の理事会代表、そしてオーストラリア BTAG コーディネーターとの会合を開き、ダレイラマ法14世の生誕90周年に向けた準備に関するプログラムについて協議しました。北米のチベット青年向けに特別に調整された C ランニング社会的、情動的、論理的学習ワークショップが8月4日に終了しました。このワークショップは北米チベット事務所、エモリ大学、ニューヨークおよびニュージャージーのチベット協会の協力により、8月2日から4日までニューヨーク、ニュージャージーのチベットコミュニティセンターのホールで開催されました。このワークショップの主な目的は、チベットの若者たちに伝統的な価値観を伝え、思いやりの心を育むことであり、そのすべてが C ランニングの中で行われました。3日間のワークショップでは、エモリ大学のロブサンテンジネギ教授、C ランニングプログラムのアシスタントディレクターであるソンドゥサンベル氏、科学者のテンジンソンナム氏、プログラムファシリテーターのテンジンヨンドゥン氏が4人の専門ファシリテーターとして共同でワークショップを指導しました。ワークショップの最終日は、ワシントンのチベット連絡官クンガータ CC とチベット事務所ワシントン DC のナムギャルチョジュ博士が監督しました。ワークショップにはアメリカとカナダの9カ所から合計70人の生徒が参加しました。インドチベット支援団全国評議会は8月3日と8日にハリヤナ州のソニパットのサマルカにあるセバサダナおよびグラムビカスケンドラで重要な会議を開催しました。このイベントには24の州から267名のメンバーが集まり、チベットや中印関係に関する差し迫った問題を取り上げた5つの重要な決議が採択されました。会議には中央チベット政権公安省のギャリルマ大臣をはじめ多くの著名なゲストや関係者が出席しました。ギャリルマ大臣は切実で力強い演説の中で中国の攻撃的な政策を非難し、その拡張主義的な野心を強調するとともに、これらに対抗するための国際的な認識と集団行動を呼びかけ、状況の緊急性と深刻さを強調しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。